うへへへ、バカ。ドラえもんです。ワルドレオです。はい、今回紹介するのはこちらです。スーパーで見つけたんですけど、笛ラムネって言って、まあこれラムネなんだけど、この穴から口、ヒューってやると、まあ説明難しいけどね、ヒューってやると、まあ笛の音がするよっていうね、ヒューと音するよっていう、まあ、食玩だね。おもちゃが入ってるから。まあこれはおまけ的な感じだよね、本当に。あのね、よくね、マイチャンネルが紹介してたんで、俺も興味あって欲しかったんですけど、まあ近所のスーパー行ったら偶然あったので、しかも、パイレーツコーラ味ってことで、これ結構ね、最新のやつらしくて、あのね、おもちゃに当たりがあるんだよね。金と銀にきらめく、海賊の宝を探せってことでね。いや、楽しみですね。はい。まあ当たり付きって当たってもなんかもらえるってわけじゃないんだけど、とりあえず開けていきましょうかね。これ開けんのね、力いるみたいなんだよね。まあ、エイシン君が力いるぐらいだから、客外の俺は力じゃないか。開いたぜ。うわ、すげえ。うわ、コーラの匂いがめっちゃする。いくよ。じゃ、まずこれで遊んでみようか。これ笛になるかどうか。いくよ。うわ、めっちゃなるね。しかもうまい。うん、コーラ味だね。これだ。じゃあ開けていこうかな。金と銀のきらめく海賊から限定、金と銀の海賊の宝が入ってるぞって。どんなおもちゃだろう。グリコ的なおもちゃでしょ。まあ、金と銀の当たると思うけどね、俺は。俺は結構これくじ運いいんだね。うん、これだけ指輪じゃん。いいんだけど、小指パンパン。何これ。これ男の子のおもちゃだよね。あ、間違った。女の子用買ってきちゃった。だからアクセサリーなんだ。はい、 OK です。じゃあ次こっちも見てこう。いや、おもちゃだけ取り出しました。金と銀、こっちは男の子用なんだよね。金と銀のおもちゃ出るか。お、これは金っぽいぞ。あ、これマイチャンネルと同じのが出ちゃった。これスタンプなんか繋げて遊べるんかな。あとスタンプにもなるみたいな。粘土にこうやってあとつけるのかな。なんだろうね。海賊おもちゃホームページでチェックっていうことで、みんなもこのね URL でチェックしてみてください。俺もチェックしよう。はい、即しまって、これはね宝箱に入れよう。はい、ということでね、おしゃれな指輪ゲッツ。今回紹介したのは一応ね、フエラムネコリスっていうとこ出してる、まあ、あのね、スーパーのお菓子売り場に売ってます。あー、ラムネなんか一杯じゃねえや、一粒で、なんかすげえ胃がシュワシュワになっちゃった。シュワシュワに。はい、以上です。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、コメントなどね、あとツイッター、ツイキャス、フェイスブックじゃないや、部屋やってねえや、ツイッター、ツイキャス、フワッチかな、あとアメブロかってますんで、そちらの方もみんなねチェックしてみてください。ということで終わりかな。はい、テーブルの上は早く片付けます。バイバイ。